ダンジョンだこれ。いざ行こう。来たよ、やっとダンジョン来たぜ。なんだここ。すげえ神秘的だね。なにこれ、銅像さん、イニシの大石窟。おお、お邪魔します。さて、まずは辺りを見るんですよ。こういうのはあそこにね、石板があるな。見てみよう。なんだこれは。大石像に刻まれし、ありがたい印、この地の断りを示す。最初は背中、次は尻、次いで右手の甲、最後は左手の甲。背中、尻、右、左。背中、尻、右手、左手。ここら辺かな。出たらスライムだわ。すぎだろ。はい、わかりました。でかいね。じゃあこれをプレゼントするしかないじゃん。もうほら、おたれ、おちょっと、おいおいおい、近づくな。これを押すと、ちょっと待って、ナイス。オープン。なんだこれは。水柱が立ってるな。上に行けるっぽいな。なんかあれだね、ムジラのグレとベイ思い出すわ。なんだこれ、どうしたどうした、何があった。あー、ひっくり返ったのか。なんだこれ、もう一回スイールジャンプ行けるか。これはさ、普通に上がれない。上がれるわ。何が。はい、出ましたね。はい、こんにちは。あー、なるほど、戻るんだ。戻るルートか。オッケー。今はこっちだね。こっちだ。さあ、これの上になんかあったよな。取れるかな。いる。スイールジャンプいけるかな。あー、ダメだ、今いけねえか。邪魔だな。ほら、降りてこい。通るよ、通るよ。ちょっと、いい、気持ち悪い。おかえり、はい、おかえり。待って、あいつもちょっとおかえりしよう。まず切ろう。切って、よっ、はい、おかえりなさいませ。待って、これは、あ、なんだこれ。石板ある。四方の奇跡を正しく叩け、この地の断りを正しく叩けた者に道は開かれる。なるほど、背中、尻、これなんだ、どこの部分だ、上か。あー、なるほど、そういうことか。間違えた。なるほど、分かった。こうで、こう、大石像に刻まれし、ありがたい印。ありがたい印っていうのは多分ルピーでしょ。この地の断りを示す。最初は背中、次は尻、右手の甲、左手の甲。ちょっと分かった気がする。オッケー。上は背中、上が背中、下が尻で、右左。つまり上下右左。ちげえな、おい、マジか。来た、そういうことか。逆か、俺の見てる方向じゃなくて逆だ。逆のこと言ってんのか。なるほど、理解した。逆方向ね。自動、違う、石像の視点のこと言ってんのね。
オッケー、やっといけたわ。だってなんかでけえのいるな。でけえ雲がめっちゃいるんですけど。うるせえ。いや、つっつけよ、つっつけよ。ここで溺れてな。オッケー、理解できた。難しかったな。雲がいっぱいいるんですけど、当たるかな。ナイス。しまった。下にもなんか入り口があるな。うん、こっち上がろう。いや、すっきりした。すっきりするとマジで快感。いいよいいよ。あと何もなさそうだな。つまりここのやつをひっくり返していけってことか。なるほど。ナイスナイスナイス。こっちの方にも何かあるんだな。あーでも今行けない状態だ。なるほど。こっち行きましょう。はい、スピンアタック潰すよ。来たで、やっと潰すんだ。いや、最初の仕掛けでめちゃくちゃ時間かかったからね。男女醍醐味ですよ、こういうのも。あと、このままなんだろう。お宝だ。なんでしょう、これ。小さな鍵を手に入れた。鍵のかかった扉を開くための鍵、ここでしか使えない。え、小さな鍵ここで。待って、鍵なんか開けられる場所あったか。あ、ここだ。この正面だ、正面だ。ここだ。オッケー、いけるぜ。もう中央に来たよ。さて、なんか真ん中ネジがあるぞ。歯車か。なんですかこれ。形があるな。あれにはめ込むってことか。下は？やべえ、下絶対あれだろ、スタルフォスだろこれ。来たな。やべえよ、手が4本あるよ。名前なんだ、こいつ名前何。注目対象名称、スタルマスター。骸骨兵士を、束ねる隊長、本気を出すと4本の腕で襲いかかってきますよ。剣の構えのわずかな隙を流さずダメージを与えていくことを推奨。オッケー、かしこまりました。隊長は危ねえ、危ねえ、危ねえ。来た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 。これが本気ってこと。やべえ、隙なんかなさすぎだろ。オッケー、ナイス。オッケー、こっちのパターンも読み切った。いやー、マイパイ、帽子外れたよ隊長。帽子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 外れた。え、くそ、待って、ハートこれハート取らして。隊長、帽子ダメージ火力高い。成仏しろよ。あぶねえ、殺されたかったわ。これ以上なんだ、いかないか。お宝です。何ですかこれは。ワクワクすんぜこういうのが。ムシを手に入れた。先端に不思議な光の玉がついていて、いろんなものにくっつけることができる。手とか届かない場所にあるものでも、ZL で注目してビシッと してみよう。よっしゃ、キーアイテムだろこれ。クショって敵のやつかな。おお、
なるほど。これを使うのかな、じゃあ。だってこのネジで何かするんじゃない。あ、やっぱりそうだ。ん、ある。あー、なるほど。これで水が出てくるわけだ。オッケー、わかった。このダンジョンの仕組みがね、分かってきたよ。でこれも回すんだよ。そうだね、さらに回せってことか。大丈夫、上に行けってことか。来たぞ、上に来た。で、これをさらに回すと、さらに水位上がるのか。あー、なるほど、向こうに行くんだ。の前にこの扉が気になるんですけど、なんでしょう。赤っここに出んのね。関係ないね。これだな。あ、これだ。地の底に眠る鍵を探せ。地の底に眠る、地の底。しかもこれボス部屋かな。これボス部屋のところだ、これ。なるほど。痛い。つまり今ここには用はない。あれボスのあれだもんね、鍵だもんね。戻りましょう。 OK、 ルートは分かったぞ。楽しいぜで、ここで無知使える場所があるんで、これを使う。ボス部屋なんで。で、ルートはここ、無知が使える場所がある。無知が多分フックショットかな。補強化が無知だっていう。おお、なるほど。ジャンプでこうだ。あ、便利だね便利だね。うぅー、来たぜ。進んできたぜ。やっと来た、ダンジョンマップ。ありがてえ。じゃあ向こうに行きたいんだけど、ここは開かねえのよ。なんだなんだお前、なんだこいつ。あ、噛めんのかこれ。こいつの名前何。注目対象名称ヒドリ。炎を食べて生きていると言われる会長、臆病のため近づくの難しいですが、こちら側に引き寄せられれば攻撃可能。油断しているとき丸めた尻尾が、ダランと垂れます。オッケー、倒してみよう。おいよ、あっち来いよ。あいよおかえり。あと向こう側に行きたいんですけど、どう行こうか。何、葉っぱ、葉っぱあるじゃない。葉っぱをひっくり返せるんじゃない。あ、やっぱりこれひっくり返せるっぽいな。なるほどね。オッケーオッケー。で、乗り移る、乗り移って、で、これもそういうこと。耐えてる、耐えてるぜ。で、そこにルートが開通する。で、さらに下に行けるようになるでしょうね。オッケー、いいぜ。楽しくなってきた。お邪魔します。なんだよお前、やめろバカ野郎。あいよ、いただきますと。よし、裏はない、なんかないかな。あ、お小遣いかな。おお、上がれた。ナイスリピー。さてと、こっちはこれ、あ、なるほど、これでいけるんだ。めっちゃ便利だろこれ。ありがてえ。サクサクになった。上等だよ。俺の新しい武器をお前に食らわせてやるよ。こっち来い、こっち来い。あ、意味ねえのか。ワンパンじゃん。
つがね嫌いなんだよな。爆弾、こいつも爆弾でやる。カモン、ほら、ごちそうだ。おいしいだろ。じゃあな。待てと、ゴブリの声が聞こえるんだけど、あんなとこにいやがる。で、これで、あれ、蝶々がいるってこと、ここにシーカーソンいると思ったんだけど、違うか。ほら、お食べ。邪魔なんで。来た。ナイス。で、これで、おー、いいね。なんだこれ。あ、剣を描くか。おー、ナイスナイス。ありがてー、めっちゃありがてー。さて、これは奈落なんで、またお前か。あと上、これか。なるほど。あと、ムチを使おう。カモンボーイ。うわ、お前ら。これ欲しいか。いらねえみたいだな。しょうがない、剣か。おいよ。はい。あと、これは、こういうことだ。回るんだ。なるほど。待って、で、下がる。うぅ、一回お休みか、ここは。なるほどね。さっきからね、矢打ってるクソ野郎がいるから潰すわ。いただきます。オッケー。で、待てよ、あそこにさ、いるんだよ、邪魔者が。さあ、いけるか。待てよ、待てよ、待て待てよ。一回これだ。で、これをどうなる、ここが開くね。オッケー。まだスタルフォースが邪魔なんで。あ、なるほど、これはたけるんだ。便利すぎるだろこれ。マジでフックショットだな。最高の装備だ。そんなに俺と遊びたいか。しょうがねえな。ほら、嘘、お食べ。下手くそ、食べるの下手くそ。よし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 、いい子じゃん。これだ、いいパリ。トイレ、ウォシュレット、トイレだ。オッケー、こん中に入ればいいんだな。みんな、行ってくるわ。さらばだ。嘘、これゲームオーバー、まさか。入ってよかった。あ、よかった、焦ったわ。え、どこ、ここ超怖いんですけど。やかましい奴がいるから潰す。そう、録音できねえ。ちげえな、切ればいいんじゃねえの、あの糸を。糸を切ればいいんだよ、つまりこれだ。ほら、行くぞ。カットします。君もカットします。オッケー、耐えてる。だって君も気に食わないからカットします。いただきます。進められるぜ。こう、だい、何も落ちかか。おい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 、なんだあいつ、鍵持ってんぞあいつ。なるほど、奪えってことか。無知で、無知で奪えってことかな。よこせよ、ほら。じゃあな。怒ってる、めっちゃ怒ってる。オッケー、めっちゃ便利すぎる。待って、ゲートオープン。ん、なんだこれは。宝かな。
怪しいな、このお宝。絶対なんかあるって、トラップ。まずこいつをまず分からせます。はい、いただきます。ハートをくれ、くれんか。はい、吸い込まれまして、どこに通じる、これどこっすか、ここ。あ、知らねえルートだ、ここ。なるほど、下になんかあるな。これどうか、どうにかしてひっくり返したい。はい、わかりました。まずはここです。上がって、これを使う。カモン、で、ゲートオープン。ルート開通でしょ、これ。ルート開通した。オッケーオッケー、ナイス。つまりはこいつだ、これだろう。これをひっくり返して中に入るんだろう。普通にここで追流、追流スピンでこう行くんだよ。そうで、これで鞭を使って、こういうこと。カモン、来ました。で、登る。ほら、あー、やめろバカめ、バカ、気持ち悪い。返却がいました。先客が言いやがったな。はいはいはい、君の攻撃パターンも読み切ってる。どっちが欲しい、盾か、盾か、横が、ナイス。で、ここでジャンプするんだ。ジャンプしてひっくり返す。どうですか、ほら、来ました。先行きましょう。おい、うん、わ、フグさんがいっぱいいるんですけど、突っ込むけどね。いいよ。で、これで、おい、どんだけフグ住んでんだよ、ここで。ナイスジャンプだけど外れた。しか、痛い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 。なんだよ、構ってほしいのか、構えん坊め。オッケー。で、これを使うとどうなる。カモン、あー、なるほど、ここが上がるわけですね。はいはいはい。で、もう一回これをひっくり返しますと、オッケー、ルート行きましたよ。進んでるね、いい感じで、ここでもゲートを開けるとルートが開通すると。オッケー、届かねえ、つまり無知だ。カモン、うん、待って、おい、こっち来い、こっち来いよ。ケンタッキーにしよう、ケンタッキーにしてやる。くそ、おいよ、いらっしゃい、ケンタッキー。さてと、こっからゲートは開いたんだけど、あー、なるほど、こっから行けということですね。つまりはあいつがね、また邪魔なんだよな。やべ、しまった、あぶね。え、嬉しい、あぶね、ちょっとうるせえから、おい、お小遣いね。ナイス。あ、こっち行って、やばい、一回休まないと死ぬ。一回休んで、目指すは向こうだな。うにょうにょしてんのよ、スパイディが。え、降りられる、あー、やべやべやべ。でもこいつがクソ邪魔、邪魔邪魔邪魔、あっち行け、あっち行け。マッチングがねえからさ。ねえ、これかな、カモン。なるほど、これでルートが開通するということですね。
ちょっと遠かったね。で、これは？わかりました。こういうことでしょう。これでゲートオープンってことか。なるほどなるほど。さて、ここのゲートがオープンするということですか。あ、どうなる。お邪魔しますと。でさらに地下行って、来た来た来た、これだ。え、まずゾンビになってんだけど、ゾンビになってる、これ。あれ、なんかゾンビになってますよ、こいつら。え、待って待って、バイオハザード。待って、周りを見よう。いや、あっち行け。登ってこないか。いや、マジか、登ってくんのか。いや、全滅させんのか。しょうがねえな、もう全滅だ。くそ、見にかった。オッケー、いただきます。待てよ、こいつ耐久力高いな、めちゃくちゃ。いただきます。あ、くそ、スタミナがねえ。おいよ、ラスト一匹だぜ。さてと、これは入っていいんかな。さすがにダメだよね。あ、いけないわ。あ、これ、え、これ鍵があったんだよ。これ何、はい、こっちか。なんでこのまとってんだよ。ナイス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 。はい、ここに蝶々がいるということは、来た。ナイス。これライフ回復してえな。ライフかパチンコの玉が欲しいです。何が何だか分かんないけど、まあハート3つはありがたいね。待ってて、これは石像があると。目の奥に潜む奇跡を叩けば口は閉じ流れは止まるだろう。目の奥に潜む奇跡、なるほど。目ん玉を探そう。どこだ目ん玉というやつは。わかった、まずはこれを使うんですよ。で、飛んで飛んで、で、キリキリ。そう、そういうこと。なんか嫌な感じだな、これ。なんか出てくるだろう、敵。あ、これってひび割れかな、ひび割れかな、これ。爆弾じゃね、普通に爆弾じゃね、これ。あ、落ちちゃった。あ、ちげえか、ただの壁か。違うんかい。あ、あれだ、なるほど、わかった、超わかった、めっちゃわかった。すまん、なにこれ状態、なにこれ、何の状態これ。あ、装備が使えないんだこれ、この状態って。つまりはビートル使って、こっからビートル使うんだよ。こっからビートル使って、こんな、こっからぶっ放すんだよ。あ、違うみたいです、すいませんでした、違いました、申し訳ないです。近かったわ、マジか。いけるだろうと思ったんだけど。じゃあいいや、一回上行こう。いや、上にさ、あんじゃないの、爆弾。ありそうだけど、違うよ。こんなの奥に行けばいいんだよ。奥に行って、なんかあるんでしょ。ほら、はい、で流れが止まるわけです。
さて、このボムをどっかで使うんじゃねえかな。あれですね。はいはい、あれですね。あれしかないでしょ、もう。オッケー、持っていこう。これじゃ角度が悪いから、ここから行くんだよ。すげえ、冴えてるぜ。行ってきます。どうだ、ほらあっちしか角度じゃん。はあ、来たー。しかもなんだあの回るタワーは。